高市かなえチャンネル。かなえさん、先日中国とフィリピンの間で領有権が争われている南シナ海の岩礁の周辺に設置された障害物をフィリピンが撤去したというニュースがあったんですが、日本の EEZ 内の中国の海上部位もあると聞いたんですけれども、うん、日本はフィリピンのように撤去できないんですか？フィリピンの話は、まあ、9月25日に、沿岸警備隊、向こうの沿岸警備隊がビデオ映像を公開しましたよね。で、フィリピンのダイバーが漁船から海に入ってこのドブイをこう除去していく、まあ、そういう映像が流れたんですね。まあ、日本も今年の7月に、海上保安庁が東シナ海の、要は日本の EEZ 内にですね、部位が あるということを発見した。で、まあ、海上保安庁は海の安全を守らなきゃいけないので、その部位があったら、まあ、それに例えば船がぶつかっちゃったりしたりしたら大変なので、7月15日にその航行警報っていうんですかね、この注意してくださいねっていうのを、発表、しました。国際海洋法条約上ですね、EEZ の中、まあ、領海内はもちろんですが、排他的経済水域である EEZ 内に、その国の許可なく構造物を作るとか、まあ、資源探査をするとかいうことは禁止されとるんです。でもそれを日本国の許可を得ずに、まあ、部位を置いてったということなんですよね。日本国政府は中国側に対して速やかに部位を撤去してくださいと、いうことは即時撤去をしてくださいってことは強く求めたというところまででございます。まあ、この際やから言うときますけど、1海里っていうのは1852メートルですよね。で、領海っていうのは12海里ですから、だいたい約22キロメートル、日本の領土からこう22キロメートル。ほんで EEZ 排他的経済水域っていうのは、その領海、その約22キロメートルのその領海の基線からさらに外側の200海里。ですから約370キロメートル、まあ、その範囲内っていうのは日本国政府が許可をしない限り、よその国は勝手に物を作ったりしたらいかんし、それから資源を勝手に、探査したり調査したらあかん、まあ、許可があったらできるんです。大変なのは関係省庁です、まあ、ここで言う場合か海上保安庁、まあ、国土交通省にあるですね、海上保安庁とそれから外務省がどういう判断をするかということで、これは条約に照らし合わせてどないするかってことを一生懸命、今考えてはるという状況なんです。国際海洋法条約はさっき言ったように、まあ、日本の EEZ に許可なくよその国が構造物作ったりしたらあかんちゅうことになってるんですが、じゃあ何かを置かれちゃった場合、それをじゃあ日本が撤去することが国際海洋法条約に合致するかどうか、勝手に日本がその中国を置いた部位をですね撤去した時に条約違反にならないかどうかという判断をするのに時間がかかったんやろうなと思っております。残念なことに国際海洋法条約には勝手に設置されたものに関して撤去をするしてもいいという条文が入ってないんですね。ガーンなんですが、勝手に設置するっていうのは違法ですから、まあ、違法に設置されたものはやはりこれ船の運航には危ない危険なものですから、まあ、本来は撤去すべきでしょうね。フィリピンはそういう条約がない、日本のようにそういう条約がない、国際海洋法条約をその細かく読み込んで慎重に判断するということを日本国政府はやっていると。要は関係省庁間で協議をしてですね、これは撤去に関する条文がないやないかと、
しやけどもあのままほっとくわけにもいかんし、だからまずはだから中国に対して服地撤去してくださいと、もう向こうの持ち物ですから撤去してくださいって申し入れをした。あのここまでの段取りは大取るんです。あのただ勝手に日本が撤去した場合にそれがどうなるのかという解釈はちょっと私にもわからないですし、まあ、関係省庁でも随分頭を痛めたところやと思いますね。まあ、中国はさっさと撤去してくれたそれで済む話なんですね。美しく強く成長する国日本、皆様と共に作ってまいりましょう。高市早苗チャンネルをよろしくお願い申し上げます。